日は済んだもんなのだ。今日もスペイン語のみでスペイン語の勉強を始めるのだ。前回の学びを振り返るのだ。前回は動詞ポダー以外の動詞の原型を後ろに置くことができる動詞を学んだのだ。英語の助動詞とは異なり、多数の動詞が存在するようなのだ。今日教わりたいことはこちらなのだ。前回学んだ動詞の中に似たような意味の単語がいくつか出てきたので、ニュアンスの違いを学びたいのだ。これを目標にチャット GPT 先生と会話を進めていくのだ。チャット GPT 先生、よろしくお願いしますなのだ。本シリーズをご視聴いただく際の注意事項なのだ。それでは勉強を始めていくのだ。まずは、できるに関連するポデルとサベルについて考えるのだ。サベルの説明の中でポデルとの比較が出てきていたけど、深掘りはしなかったのだ。比較説明の中で出てきたディフェレンシアが比較を表す気がするのだ。英語のディファレンスとよく似ているのだ。この単語を使ってポデルとサベルの違いを聞いてみるのだ。Poder. Depende de la situación. Saber. Aprendí cómo hacerlo. Puedo nadar. Tengo capacidad física. Sé nadar. Aprendí la técnica. ポデルについては状況的に、物理的にできるかどうかを表していそうなのだ。サベルについてはテクニックとして技術的にできるかどうかを表していそうなのだ。サベルの説明の中にアプレンディがたくさん出てくるのだ。アプレンディについても教えてもらうのだ。Aprendí. Forma del verbo aprender. Infinitivo, aprender. Yo pasado, aprendí. 動詞の原型はアプレンデルのようなのだ。後ろに動詞を取る動詞の中に出てきた動詞だったのだ。動詞アプレンデルのパサドということは、アプレンディはアプレンデルの過去形のようなのだ。書に限定されて説明されているということは、過去形も主語の認証、単数複数で形が変わるということなのだ。覚えることが多くて大変そうなのだ。また別の機会に過去形について考えるのだ。原型であるアプレンデルの意味については教わりたいのだ。Aprender. Pasar de no sé, sé. Aprendo español. Aprendo a nadar. Aprender. Estudiar y entender algo nuevo. サベルでない状態からサベルな状態になることに関係していそうなのだ。スタディっぽい単語で説明される点、スペイン語や泳ぐこととセットで使われる点から身につける、習得するを表していそうなのだ。アプレンデルが習得する、アプレンディが習得したであればサベルが技術的にできるという予想とも一致するのだ。続いて、義務がある、必要があるを表していそうなネセシタル、テネルケ、デベルについて教わるのだ。テネルケの説明の中にデベルが出てくるように、互いの説明の中にこれらの単語やその派生と思われる単語が出てきているのだ。チャット GPT 先生に違いを聞いてみるのだ。Necesitar infinitivo. Es necesario necesidad personal. Habla de una necesidad. Tener que infinitivo. Obligación fuerte regla. Es obligatorio. Deber infinitivo. Obligación más suave consejo. Es recomendación o deber moral. デベルの説明にレコメンドのような単語があるので、義務の中では弱い気がするのだ。そのため、強さの度合いとしては、テネルケ、デベル、ネセシタルの順だと予想するのだ。チャット GPT 先生に確認してみるのだ。Necesidad. Necesitar. Es una necesidad personal. ネセシタルは他の2つとは異なるようなのだ。パーソナルっぽい単語があるので、個人的に必要を表していそうなのだ。確かに、水や睡眠は個人的に必要なものであって、義務ではないのだ。テネルケとデベルを比較するには、増す、増えるて、
スエベの意味を知る必要があるのだ。チャット GPT 先生に聞いてみるのだ。fuerte, mucha fuerza e intensidad. Suave, poca fuerza e intensidad. Más, cantidad mayor comparación. Más comida. Más grande. Más rápido. 絵文字からマスは英語のモアに対応していそうなのだ。ものがより多い、より早い、お礼文として伝えてくれていそうなのだ。増えるて、スエベの違いは、無茶、ポカの違いみたいなのだ。まずはポカについて聞いてみるのだ。Poco. Pequeña cantidad, no mucho. Poco, poca, pocos, pocas. ポカについて知りたいのに、間違えてポコについて聞いてしまったのだ。ポカはポコの形が変わったもののようなのだ。ポゼシボスと同じ語尾の変化をしているのだ。後ろに名詞が来る単語は同様の語尾変化をする可能性があるのだ。今後注意してみていきたいのだ。ポコとムチヨは反対の意味のようであり、ポコは少し、少ない、おムチヨはすごく、多いを表していそうなのだ。確かにムチヨは英語のマッチとよく似ているのだ。この点を踏まえると、フエルテの方がスエベより程度が大きく、テネルケの方がデベルよりも強い義務を表していそうなのだ。続いて、可能性があるを表していそうなポデル、デベルについて教わるのだ。可能性の大小関係について教わりたいのだ。Poder. 50%. Deber. 80-90%. 可能性の大小を比較すると、デベルの方がポデルよりも大きいみたいなのだ。今更だけど、スペイン語の数がわからないことに気づいたのだ。どこかで教わる必要があるのだ。続いて、するつもりがあるを表していそうなイルア、ペンサルについて教わるのだ。Ir a. Futuro más decidido. Pensar. Intención, plan mental. イルアについては、英語のディサイドのような単語があることから決まっている予定を表していそうなのだ。ペンサルについては、メンタルのような単語があることから自分がしようと思っていることを表していそうなのだ。続いて、終えるを表していそうなテルミナルで、デハルで、アカバルで、パラルデについて教わるのだ。Terminar, acabar. Finalizar. Dejar de parar de. Detener. 絵文字からテルミナルとアカバルについては最後まで終えるを表せしていそうなのだ。デハルデ、パラルデについては絵文字から止める、禁止するを表している気がするのだ。ただ、絵文字の解釈に自信がないので、デテネルの意味を知りたいのだ。チャット GPT 先生に聞いてみるのだ。Detener. Parar, hacer que algo deje de moverse o continuar. Detengo el coche. Detenerse. Pararse uno mismo. El coche se detiene. 絵文字から車を、警察が、機械を、とセットで使えそうで、英語のムーブ、コンティニューのような単語が説明に使われており、手の絵文字から止めるを表していそうなのだ。関連語として、ベルボリフレクシー語の形として、止まるを表すデテネルセが存在するようなのだ。車を止める、車が止まるという2つの表現を日本語でできることと対応していそうなのだ。デテネルが止めるであることを踏まえると、デハルデ、パラルデは動作を止める、やめるを表していそうなのだ。最後に始めるを表していそうなエンペサルア、コメンサルアについて教わるのだ。Significado casi igual. Empezar más común. Comenzar un poco más formal. エンペサルの方が一般的、コメンサルの方がフォーマルっぽいのだ。イグアルがイコールを表しているとしたら、一般的かフォーマルかという点を除き、2つの単語が同じ意味を表すと考えられるのだ。チャット GPT 先生に確認するのだ。Sí.
Igual. Significa lo mismo no diferente. イコールを表すという予想があっていそうなのだ。そのため、エンペサルとコメンサルは意味自体は同じようなのだ。今日知りたかったニュアンスの違いについて一通り教わることができたのだ。今日はここまでにするのだ。今回の学びを整理するのだ。後ろに動詞の原型を置くことができる動詞のニュアンスの違いを学んだのだ。全部を振り返ると時間がかかってしまうので、気になる人は一時停止をして確認してほしいのだ。今回10分には学ぶ時間はなかったけど、動詞の過去形、形容詞の語尾変化について深掘りして学びたいのだ。本日の勉強は以上なのだ。引き続きスペイン語の勉強を頑張るので、応援してくれると嬉しいのだ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。